戦いは昆虫軍15種、毒虫軍14種による全16試合の対抗戦で行われる。第1戦、エナマカレハカマキリオオス VS 巨大ハエトリグモ。第2戦、オオスズメバチ VS エジプトヒヨケムシ。第3戦、キシムネカレハカマキリメス VS 台湾オオムカデ。第4戦、パラドゥークスマンティス VS トビズムカデ。第5戦、コウイムシ VS イスラエルゴールデン。第6戦、アカヘリエンマゴミムシ VS ブラックキラーヒヨケムシ。昆虫軍代表、世界最強マンティス、目玉カレハカマキリオス。はい、気は強いカマキリですけどね、あの最強マンティスではあるんですが、はい、あのオスなんでね、はい、ちょっとひょろいというか、あ、貧弱ですね、体が。そうですね、皮不足、はい、そのが心配です。はい、ドコムシ軍代表、デビルスパイダーマン、巨大ハエトリグモ。これ実際ハエを取るんですかね。いや、あの日本にちっちゃいのいるでしょ、ハエトリグモって、はいはい、あれの巨大版ですよ。あ、なるほど。化け物みたいな感じですね。そうですね。しかも動きがのろい。はい、これは怖いですね、こんだけでかいと。ハエトリグモちょっと不気味ですね。ピョンピョンやってるやつですよ、日本でいうと。はい、ね、楽しみです。はい、さあどんな戦いを見せてくれるんでしょうか。でかいですね。大きいですね。カマキリと比較しても大きさ分かりますよね。普通ハエトリグモって、はい、ハエと同じぐらいか、ハエよりちっちゃいぐらいかみたいな。あ、なるほど。それがこんなにでかいんですよ。そうですね、4センチありますからね、体だけで。あ、4センチですか。しかもね、このね、動きがゆっくりっていうのがね、はい、結構ポイントだと思いますよ。はい、基本動きがゆっくりのっていうのはね、はい、戦いに自信があるタイプが結構多いんですよ。なるほど。で、逆に戦いに自信がないのは逃げ足が速いみたいな。はい、ほら、このゆっくりな感じで、これ飛ぶんですかね。不気味ですよね、本当に。ピョンって飛ぶんですかね。はい、あの日本のハエトリグモのように想像がつきません。カマキリの方もちょっと、そうですね、なんだあいつはみたいな、はい、感じで見てますね。いやね、本当繰り返しいつも言うんですけど、はい、もうレアですね、向かい合ってるだけで。そうですね、この単品でも見たことないですもん。ありませんね、これ。日本に多分入ってないんじゃないですかね、はい、今まで。そうですか。あ、これ、あ、ちょっとなんか、あ、何か始まりそうな予感が。そうですね、カマキリが上がっていきましたが、ハエトリグモちょっと戦闘態勢ですよ。はい、戦闘態勢。あ、わっと勝手に落ちました。戦闘態勢ですね。近づいていくんですね、自分からね、カマキリが。あー、また捕まった。一瞬です。牙入ってますね。あ、入ってますか。入ってると思います。角度は、あ、どうでしょう、入ってますね。 あのお腹というか、胸の、そうですね、裏側のあたりに、はい、なるほど。これは胸を広げて、やっぱり実力者だったんですね、はい、あのゆったりとした動きは。そうですね、これを待ってたとばかりに。捕まえる時の速さは、あの歩いてる時とは比較ならないほど、はい、素早かったですね。そうですね。いやー、でもこれは、でもね、カマキリのこういう姿って結構見ますよね、はい、そうですね、はい、カマキリも慎重だったと思うんですけども、はい、ただあれですね、なんでしょう、はい、アシナカグモって結構カマキリにも負けるんですけど、はい、やっぱりあれですね、他のクモっていうのは結構やっぱカマキリには相性いいですね。あ、なるほど。タランチュラだとか、はい、はい、うん、でこれもね、裏側になりながらもう今体液を吸ってる。あ、そうですね、だってもう、はい、もう目玉カマキリ何もできませんもんね。そうですね、本当にビクともしない、あの動きがないようですが。そうですね、だから情報が少ないんで、はい、何とも言えないんですが、この毒もかなりあるのかもしれないですね、強さ、はい、毒の強さ。そうですね、うーん、動きがあまりありませんが、こう食らいついてるのは雲のようですね。そうですね、はい、これはちょっとどうなんですよ、目玉カレハは。ですね、逃げ出すタイミングを測ってるのか、それとももう動けない状態なのか。ただこの足の踏ん張りを見る限りまだ、はい、あ、そうですね、はい、力が入ってる、まだその辺。うん、もうなんかちょっと首が全然動かないですよね、顔が。はい、これは噛みつかれてる部分がその動きを止めてしまってるんでしょうかね。何かあるんですかね、はい、そういう神経的なものっていうのが。
神々攻撃も全くしていませんカマキリです。そうですね、はい、もうなんか鎌の方の動きもないですし、はい、どうなんでしょう。上に乗っているのはカマキリです。はい、はい、もうひたすら体液を吸われてるんでしょうかね。ああそうかもしれません。いやしかしね世界には、はい、ちょっと驚く虫がいますね、うん、そうですね本当にハエトリグモとは思えないですよこの大きさ、はい、じわじわと弱ってるんでしょうか、うん、ですね、はい、あの毒がかなり強いよ。あもうでもカマキリ自分の羽を鎌で挟んでますよ、はい、もう前後不覚になってるような。そうですね、ちょっと訳が分からなくなってるんでしょうか。はい、はいね、かなり毒が強いような感じですね。なこのなんか戦い見てる限り、はい、毒が回ってるんでしょうね当然のことながら。そうですね、でもまあこういう試合も珍しいですね。なんか普通もっと反撃とかしたりするんですけどね、はい、逃げようとしたり、うん、動きが本当はありません。はい、雲の方も動きませんよね。まあ雲はもうディナーの状態なんですかね、うん、ディナー状態ゆっくりと食事を楽しんでいるんでしょうか、うん、ですね、はい、もうああ時間はちょっと長いんですけどこれ、はい、まあ瞬殺というか秒殺と言ってもいいでしょうね、はい、いやしかしなんか変わった戦い方する雲ですね。なんかね、タランチュラともアシラカグモともジョウゴグモとも違うようなね。そう動きも違いますね、うんうん、まあ、私なんかこういうの見るとね、はい、ジョウゴグモとこの巨大ハエトリやらせたかったりとかね。あなるほど、はい、いろんなことを考えちゃうんですよ。はい、いや同じ雲でもこれだけ戦い方が違うんですね。はい、もうちょっと圧勝ですね。はい、勝負は決まったようです。目玉カレアカマキリオス戦闘不能。ここですね、ここもう満を期して狙って、はい、あ早いですねやっぱり。お足で落ちかけたところをもう一回手繰り寄せて、ってんです、ね、空中で牙を立てて、はい、そのまま落ちる。あただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、世界最強の殺人バチ、オオスズメバチ。相手が怖そうな。そうですね、もうね、説明するまでもない、はい、世界最大最強最強豪ですね。そうですね、はい、これは狙いたくないですね、でも楽しみですね、はい、毒虫軍代表、世界三大奇獣の帝王、エジプトヒヨケムシ。このヒヨケムシもしんどさん、かなり強いですよね、うん、別の意味で出会いたくないですね。そうですね、うん、でも楽しみですね、どんな戦いでオオスズメバチとやるか。はい、はい、凶暴ですからね、はい、かなり気が強いという、はい、まあ、この風貌もねインパクト大ですよね。そうですね、はい、これも珍しい戦いです。あお、ガホンいきなり戦闘態勢ですけど ね、 でかいですねオオスズメバチ。大きいですね、まあ、ヒヨギもねそんなに大きなこれはタイプではない。はい、まあ、このちょっと体格差見てると、はい、あなんか毒みたいの巻きましたね。毒なのか尿なのか。そうですね、毒体が、うん、あもういきなり足噛んでましたね今。はい、うわなんかひよこに見えますね。なんかヒヨケムシの横顔が、はい、ヒヨケというかおでんくんあようなね、ちょっと愛嬌のある顔に見えますが、はい、これはなんか逃げようとしてるんでしょうか。うわすごい、もう牙、後ろからこれは盛んに攻撃を。あー噛んだ噛んだ噛んだ。あ足取れました。そうですね、足取れましたよ。怖いですねオスズメバチは。そうですね、これ一方的な戦いなんでしょうか。ヒヨケは、はい、ヒヨケも向かってった向かってった。そうですね、けどもうヒヨケは逃げる一方、もう足切られてますからね。はい、この辺はね、あ、はい、あもうちょっと痛々しいですね、なんか足が、ね、あまりこう面と向かっては向かっていかないヒヨケムシ、うん、後ろ姿をちょっと見せてますね。もうちょっと逃げたい逃げたいがすごく前面に 出ちゃってますね。そうですね、かなり恐怖を。いやまあでもこれ相手がこのスズメバチはしょうがないですよね。そうですね、うん、さあスズメバチこの後どういう攻撃を加えるんでしょうか。スズメバチはね別に逃げようとしてるんじゃなくても、はい、これは単にこういう動きなんですね、はい、なるほど。ああもう
ヒロキはもうでも戦意喪失です ね、 ですね、最初から戦う気がないようです。はいはい、あーっとまた構えた、あらあれ、ちょっと致命傷、エジプトヒヨケムシ戦闘不能、噛みました。あれなんか結構あのねえ、やっぱり人噛みで足がちぎれたり、はい、まあ、一応ほら日よけも頑張ったんですけどね、この辺は一瞬。そうですね、でもやっぱり逆に噛まれちゃって、ほら、まあ、スローモーションで見るとよく分かりますね。そうですね、ただいまの試合、昆虫軍の勝利。昆虫軍代表、カマキリ界一のテクニシャン、シムネカレハカマキリメス。さあ、このカマキリはどうでしょう。はい、やはりね、あのカマキリ界の中でも一年を争う強さ、はい、テクニック、はい、期待できますよ。はい、気持ちよそうです。ロゴムシ軍代表、ムカデ界の核弾頭、台湾オオムカデ。これはまた大きそうですね。あの台湾オオムカデはちょっとね、やばいんですよ。やばい、本当に気性が激しいんですよ、ムカデの中でも。なるほど、カマキリも大苦戦しそうですね。ちょっと相性的にもね、苦戦ですね。はい、はい、あでもガタイいいですね、このシムネからカマキリは。そうですね、はい、なかなかいいガタイしてますけど、はい、ただね、タイマンオムカデはね、はい、とにかく凶暴なんですよ。巻きつかれた。あ、もう今なんかおな、ああ、あ、もうなんかいきなりやられてますよ。そうですね。うわー、もうあれあっという間でしたね。あっという間。どこはどうなってたかよくわからないですね。どうなってんでしょう。巻きつきつつ。ああ、裏側噛んでますね。噛んでますか。巻きつつ裏側噛んでますね。あ、腕の付け根ぐらいカマキリの。ああ、もうこれ腕を完全。腕ひしぎみたいにもう伸びてますね。そうですね、カマが全く使えませんね、うん、頭どこに行ってるんですかね、これ。お腹噛んでんでしょうかね。はい、どこなんでしょう、ちょっとパッと見わかんないですけど、まあとにかく、はい、もう腕ひしぎみたいに腕が伸びちゃって。そうですね、はい、あっという間でしたが、すごいですねこの体勢。カマキリ逃げようとしてますね。はい、ただもうスティック棒みたいになっちゃって、はい、あー、これすごいですね、巻きつき方。あ、これあ、釜を噛んでますね。あ、ですか。でもビーンって伸びてますね、腕が、はい、あー、すごいですね。逃げようとはしてますね。うん、ただもう完全に抑え込まれてますからね。はい、どうでしょう。怖いですね。そうですね。うわー、もう噛まれて、あれ、もうちょっと何がどうなってるのか分かんないぐらい首、はい、ちぎれそうですね。シムネカレハカマキリメス戦闘不能。もうあっという間でしたね。そうですね、まあ、ここでもう一気にグワーっていったんでしょうね。一瞬のうちでした。はい、もうちょっとカメラに収まりきれないぐらい、はい、一瞬の隙を狙って。これはオムカで怖いな、はい、この後はもう何もできません。そうですね、全く何もできない。まあでもね、ムカデとカマキリだとこうなっちゃうんですよね、なぜかね、相性的に。ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、カマキリ界のマジシャン、パラドゥークスマンティス。さあ、このカマを振るうことができるんですか。はい、非常にね、個性的なフォルムなんですけどね、はい、あの気は強くて、なかなかね、うん、あの戦闘能力高いですよ。なるほど、はい、かなりのファイターでもあるんですね。はい、そうですね。毒虫軍代表、日本毒虫界の皇帝、ゾビズムカデ。これは日本のムカデですね。はい、本土の中では一番毒が強くて、はい、はい、結構侮れない。なるほど、はい、ムカデですね。動きもかなり敏捷な。そうですね、ただやっぱ相性がカマキリにはいいでしょうね。はい、はい。さあ、このムカデの動きにカマキリと対応するか。あーっと、でも、あら、すごい動き。あ、そうですね、でも捉えてるか。あー、お腹、いきなりこう巻きつきました。あ、背中、あ、背中ですね。そうですね、背中に牙を。あー、これはもう入っちゃってますかね。あ、震えてますね、なんか。そうですね、もがいてます。あ、もがいてます、もがいてますが、ちょっとこの高価なカマキリが、これは、ね、もう逃げの体勢です。ただまだ大丈夫なのかな。いや、あら、これは
でももう捕まっちゃってますかね。はい。なんとも複雑な気分ですね。そうですね。あ、もう硬直しちゃってますよ。はい、そうですね。はい。全く動きません。まあ強いですね。やっぱりムカデは。ハルドゥクスマンティス戦闘不能。この辺のねガチャガチャってやってるところでね、はい、どうしてもカマキリはムカデに勝てないですね。そうですね、はい、蛇のような感じだから捕らえづらいんでしょうね。捕まえにくいんでしょうね。何にもできませんでした。はい、ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、水中のヒットマン、コウイムシ。あ、これも高めの小型版って感じですか。はい、あのミニ高めって感じで、はい、あの陸上でどう戦うか。そうですね、はい、非常に楽しみですよ、はい、水中ではかなり強いんでしょうか。まあメダカ相手とかそういう感じでしょうけどね。はい、はい、ドグムシ軍代表、サソリ界の特艦小僧、イスラエルゴールデン。なんか動きが速そうですね、はい、小さな大王サソリと言われてまして、パワーファイターですよ。なるほど、形が似てます、はい、ハサミも大きいし気も強いですね。あ、なるほどね、はい、ファイターですね。すごい戦い見れそうです。はいはい、これは意外と面白い。大きさ的ない、もう戦闘態勢ですね、はい、そうですね、戦闘態勢ですね。イスラエルゴールデン、あの両腕を広げたポーズ、そうですね、ちょっと気が強そうですね。はい、お、これはちょっと硬直状態なんでしょうかね。そうですね、あのコイムシですね。はい、うん、どうしたんだ。ああと、これはお、なんでしょうね。さあ、あの鎌で、うん、あ、捕まえに行くのか、コイムシが。そうですね、でもこれはね、あんまりね、ました、はい、あんまり正面から行っちゃうと、はい、逆にやられちゃいますよ。そうですよね、うん、なかなか素晴らしい。あ、おっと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 、お、早いですね、イスラエルゴールデン動き。はい、おお、これは、あっと、刺しましたかね、若干打撃を加えたような、はいね、あ、何かこう液体が、ここらでも水滴だと思います、こういうもの。そうですか、もともと水の中に町の敵いましたからね。なるほど、あー、捕まえた捕まえた、刺した、これは、お、刺した、あー、刺した、あ、刺しました、そうですね、すごいすごい、はい、今何発刺しましたか。ボディに腹の部分に何発も刺してます、まあね、毒は強くないんですよ、でもそんなに。そうですか、大王と同じ。なるほど、わー、でも刺しまくってますね。はい、質より量みたいな感じですね。質より量の量で勝負、はい、わ、顔もなんか行くんですが、なんでしょうね、はい、まさに特艦小僧っていう顔をしてます。はい、はい、近くに行って腹を見せてしまうのは何なんでしょう。いや、ちょっともうこれノックアウト得もありましたね。コウイムシ戦闘不能。すごいですね、今回もこう連射マシンガンのように、うわー、もうこすり上げるみたいにね、はい、うわー、イスラエルゴールデン強かったですね。ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、肉食昆虫界のエンマ大王、赤ヘリエンマゴミムシ。珍しいですね。そうですね、はい、日本にあまり見かけないですね。そうですね、小山半妙とライバル的な存在かなと思います。はい、はい、ラインがなんか綺麗というか、綺麗ですね、はい、でも実力どれくらいか楽しみですね。そうですね、ドグムシ軍代表、世界三大奇獣の黒い悪魔、ブラックキラーヒヨケムシ。ブラック、かなり頭が大きいですね。いやー、これはね、あの日よけの黒いバージョンなんですけどね、はい、あのやっぱ全然違うんですよ、またビジュアルからして。そうですね、こっちの方が丈夫なんですけどね。なんかね、硬そうな感じがしますが、はい、はい、決まらそうです。あ、口開いてる、すごいすごい、はい、はい、さあ、辛いガチンコだ、早速始まってますね。あ、噛んだ噛んだ、噛みました、おお、すごいすごい、ブラックキラーがね、このうわー、噛んでます、赤ヘリのお尻噛んでます、出ますね、これは。でもね、あんま調子乗ってるとね、はい、この体柔らかいんでね、ブラックキラーは。なるほど、逆にやられますよ、はい、このお尻のあたり。あ、ボディのあたりは柔らかそうですもんね、はい、赤ヘリはね、確か一貫で、はい、ね、やっぱり結構ムカデ相手に圧倒的な強さ、そうでしたね、ね、見せてましたからね、
あと後ろ見せるとダメですね、ブラックキラーは。そうですね、はい、後ろ見せると危ないです。でもなんか後ろ足を噛みますね、執拗に。はい、ちょっと赤ヘリが逃げ腰なんでしょうか、うん、あでもと思いながらも赤堀がに、ちょっと赤ヘリが逃げ腰なんですかね。ちょっと戦闘力がないんでしょうか。あっと、まあ嫌でしょうね。でもこういう相手は逃げ腰になりたくなりますよね、はい、こういうね虫が出てきたら。そうですね、でも向かって噛んで、そうですね、噛んでますけどね。あの赤犬の場合はね、はい、やっぱり後ろに回るべきですね、横とか。なるほど、はい、あの頭部は結構ねブラックキラーも硬いですから。あ、硬そうですね。あ、これは捕まえられて、あっと、すごいすごい、あ、お互いに上がりました。で逆に、はい、あれですね、ブラックキラーの方はやっぱりボディー噛んでも硬くてダメなんで、はい、なるほど、足をね、はい、まあ切断していくぐらいの気持ちで。なるほど、はい、はい、そうすればね勝機もあるんじゃないですか。そうですね、足が全部なくなればさすがに赤ヘリも戦えませんからね。はい、これ噛んでるんですが、あまりダメージを与えてませんか、篠さん。そうです、まあでも ね意外とこれがね、はい、足にピンポイントに行けば、あ、なるほど、結構切れちゃったりしますよ。はい、でもね、日よけっていうのはあの白いのもそうですけど、はい、なんか見境なく噛みつきますね。そうですね、あのハサミが不気味です。うーん、なんだか、でも動き意外と俊敏なんですよね、日よけ。そうですね、あっとか、あ、これはガチンコになってきた。これは正面から、あ、お、すごいすごい、すごいですね、切れましたかね、ついに赤ヘリも。そうですね、やっと戦う気になってきたか。おお、やっと戦う気になってきましたね。おっと、ちょっといい感じに切れてきましたね、はい、ここまで噛まれるとなるでしょう。そうですね、さあさあさあ、ヒヨケムシの方が重心が低いんですかね。お、赤ヘリもやる気になってきました ね、 そうですね。まあ今まではねちょっと判定で言うとポイントはね、はい、ブラックキラーの方が、あ、そうですね、優勢に見えました。ああ、でも反撃、これ面白くなってきましたね、ようやく。逃げると見せかけて向かっていきます。でもね、第1巻でムカデを相手した時みたいにね、はい、あっても正面からもうすごいんですけど、はい、ただ正面、正面だとこれは互角ですか。ああ、ひっくり返した。お、逆にひっくり返しました。今行け、今行け、はい。でもね、正面からだとなかなかお互い決め手にかけますよね。かけますね、なんか互角のような感じもしないでもないです。確かに、うん、だから赤ヘリはとにかくサイドに回って後ろから噛めばもうそれで一発ですよね、はい、あ、正面から行ってますね。ああ、行ってますが、はい、まあ、これはこれでね、なんか闘牛のようで面白いですけどね。そうですね、ぶつかり合いを繰り返して探っているんでしょうか。まあ、お互い動き、あのテープの早送りみたいでね、はい、そうですね、結構なんかこういい感じで乗ってますね。すごいこう正面から、はい、そうですね、目まぐるしいですね、目がチカチカするように。そうですね、どっちが力尽きてしまうのか、はい、うん、うわ、すごいすごい、なかなか赤ヘリもね、あ、ひっくり返った、ひっくり返りました。羽生食わず相撲ならこれで勝負ありですね。そうですね、赤ヘリの方がひっくり返る回数が多いですね、なんかやっぱりね、はい、動きもあるんで、あの、またね、ちょっと赤ヘリ横とかにほんと回った方がいいですよ。そうですね、正面からだとね、はい、致命傷は与えられないですね。逆にほら、日よけはね、後ろから足を噛んだり、はい、結構してますからね。そうです、 横から襲ってますね、はいはい、君もな、さすが世界三大奇獣ですね。そうですね、こんなのが自然にいると思ってたら恐ろしいですね。恐ろしいですね。ああ、おっとおっと、押し込んだ、すごいすごい、はい、赤ヘリパワー見せましたね、今。はい、今みたいな形でいけば、はい、ちょっと怒りが徐々に溜まっていく感じですかね。ちょっと A 型みたいな感じですかね。そうかもしれません。人間で言うと、はい、こう徐々に怒りを爆発させていく。エンジンかかるの遅いですね。はい、でもなかなかね、はい、あ、なんかこう結構構成になってきましたね、赤ヘリが。になってきました。おし、お、楽しみですね。お、そうですね。あ、いい加減こう煮やしたみたいな感じですね。ですね。さすがに。あ、これはおちょっと一回持ち上げるような感じになりましたが、赤ヘリちょっとかなり必要に。そうですね、はい、かなりパワーが充実してきたが、すごいですよ、はい、なんか、あっと、ちょっとヒョウグムシが交代気味です。ついになんか切れたって感じですね、はい、今、あのやはり人間も A 型の人怒ると怖いですからね。そうですね、デッドゾーンを超えると確かに怒らせると怖い。うん、あ、ただヒヨケムシ後ろに回るのがうまいですね。ただまあどっちみちまだお互いダメージ、はい、何にもないですね。はい、今んとこは、まあ、互角でしょうね。そうですね、ちょっとヒヨケも
決め手にかけて飽きちゃったんですかね。ただお互いにこれはね早送りしてませんからね。はい、なんか早送りみたいに見えますね。そうですね、それぐらいスピードがあります。はい、はい、おーっとっとかんだかんだフットワークのいい両者ですが、さあさあこのね、あーひっくり返る、あのね赤ヘリがこれだけ動き早いのは分かるんですけどね、はい、この日よけがこの鳴りでね、はい、こんな早いのはちょっと意外ですね。はい、ボディもちょっと重そうな感じがしますが、はい、さあお互い決め手がないまま、まあ、今んとこ安定だら、ね、ちょっとだけ日よけがポイントを取ってるような気もしないでもないですが、そうですね、はい、ただ、うん、判定はないですからね、これは。そうですね、おまた正面からだと互角のような感じがします。そうですね、はい、とこのままねお互い決め手に書いたまんま終わるとドローですからね。そうです、あ後ろから、あちょっと今みたいに行ってほしいですね。そうですね、なかなか後ろから攻撃しませんね。はい、何なんでしょうね、正面から。おーっと、あー、しかし、あのね、はい、知能的にはね、はい、あの日よけの方が、はい、うん、クレバーな戦いしてますね。なんかうまい戦いですね。うまいですね、赤襟はちょっとあんまり戦略なしですね。そうですね、はい、単調な攻撃になってます。はい、まあ、もともと OM 半妙もね、ちょっと似たような感じの、はい、めっちゃやたらに噛みつく。あ、ただあっちはパワーがありますからね、破壊力と。はい、あ、これでも決まりませんね、勝負。そうですね、はい、はい、このままだとタイムアップになりますよ。そうですが、どうだ、さあ、どうだ、決まるか。タイムアップです。いや、なかなか好勝負ではありましたけどね。はい、目が離せない試合ではありました、うん、まあ、赤ヘリがもっと怒ればよくね。そうですね、面白かったんでしょうけどね。まあ、後半ちょっと挽回したような感じもするんですが、はい、まあでもなかなかここら辺ね、はい、パワー見せましたね。それだけ新藤さん力が互角だったってことですね。ただいまの試合判定の結果ドロー。はい、では昆虫軍 VS 毒虫軍の検証をします。まずはオオスズメバチ VS エジプトヒヨケムシの対決なんですけども、オオスズメバチはもう皆さん知っての通り毎年多数の死者が出て、あのクマなんかによって出る殺人というか死ぬ人よりもオオスズメバチによってちょっと死んでいく人の方が多いというとても恐ろしいハチで、日本にいる動物とか昆虫とか全部合わせてもおそらく一番ちょっと人が死んでるんじゃないかと。とにかくもうまずはそのオオスズメバチの気性の激しさ、攻撃力、毒性の強さ、まあこれがですね、まあ毒針の威力もさることながら牙がねすごい発達してまして、もうこの攻撃もかなりね虫同士の対決だと致命傷を与えてしまうんですよ。でとにかくあとは頭がいいんですね、やっぱりハチは。ですから戦い方とかやっぱり回り込んだりとかよく心得てるし、その辺もうかなりやっぱり毒虫軍からすると昆虫軍って結構毒を持ってるのっていうのはほとんどいないんですが、まあ昆虫軍の中であれですね、毒を持ってるっていうちょっと異例な虫なんで、オオスズメバチは、はい、非常に怖い昆虫ですね。で対するエジプトヒヨケムシ、これはもう世界三大奇獣雲型のね虫なんですが、まあもうちょっとエイリアンのような見かけで頭は、4つに割れて口元がで、まあそれをこうすりこぎのようにこうね縦横に動かしながら相手を食べるんですけども、前足が発達したね2本の前足が触覚 の働きしてまして、そこに結局触れるものっていうのはもう例えばそれが猫だろうが何だろうが襲いかかる、大きかろうが小さかろうが触れたものには襲いかかるっていう、まあとても野蛮な野蛮で粗暴な、虫でして、もう見かけのねグロテスクさんもさることながらもう何でもかんでも噛みついていくっていう、だからあえてオオスズメバチとの勝負は面白いかもしれないですね、お互い攻撃的なもの同士で。はい、じゃあちょっと検証してみましょう。はい、
もうね、スズメバチとしてはここはね、もう隙を狙う。ヒヨケムシとしては背後に回り込まれないように、このやっぱり柔らかいところを噛まれるともうそれだけで致命傷になってしまうんで、あ、今絡み合いましたね。ちょっと巻き戻してください。あ、ここです、止めてください。ちょっとね、見えづらいと思うんですが、このね、オオスズメバチは実にこういう絡み合いの時っていうのが得意で、すごい目にもね、肉眼で捉えきれないようなスピードの時に実はもうね、効果的なちょっとカミカミ攻撃とかで相手に結構な傷を負わせてしまうんですよ。進めていいですよ。もうちょっとね、日置はパニックになってますね。逃げの一心と言いますかね。あ、これほら、この牙でね、カチカチ。あれは、あ、もう足取れましたよ。今、あ、ここも取れました。ちょっと止めてください。ここ、ほら、取れてます。もう、今のね、ほんの数秒もないんじゃないですかね。もう1秒あるかないか。ね、1、2秒の、絡みでもうこんなに足、ここら辺も見えにくいんですけど、取れて。だからすごいんですよ、威力が。はい、いいですよ。もうだからパニック状態ですよね、余計は。あ、反撃しましたけどね。今また取れましたね、この辺。絡めば絡むほど取れていくね。日よけとしてはもうちょっとね、やることがないですね。こんなにスズメバチはね、結局これで飛んでね、ながら降りてきてヒットアンドウェイっていうか、攻撃しては離れてっていう、そういう戦いがね、やっぱり羽があるんで、そこら辺がね、やっぱり有利ですよね。ここで足切れてますね。ヒヨケはね、もっと本当は攻撃的なんですけども、ちょっと痛いんでしょうね。あ、今ちょっと巻き戻してください。今もうここです。はい、ちょっと見えづらいんですけども、ここでもね、効果的な噛みつき攻撃を与え、もうこれでエジプトヒヨケムシは致命傷。ちょっと詰めてください。もうちょっと致命傷ですね。体しびれてますもん。はい、強いですね、オスメバチ圧勝ですね。あ、ここでね、日よけも頑張ってるんですけどね、下からほら、上もね、何気に噛まれてんですよ、この短いから。あ、ここでもほら噛ん でもしかしたらこの毒針が背中に突き刺さったのかもしれないですね。今それもしびれて動けない。はい、圧勝ですね、オスメバチの。昆虫軍 VS 毒虫軍中間戦績、ここまでの成績はご覧の通り。昆虫軍1勝、毒虫軍4勝、毒虫軍大きくリード。第7戦、七胸枯葉カマキリメス VS 硫黄色走り雲。第8戦、アフリカ目玉カマキリ VS ケニアンジャイアントスコーピオン。第9戦、白筋カミキリ VS ダイオウサソリ。第10戦、オーエンマハンミョウ VS スミシースコーピオン。第11戦、オーモンシロサシガメ VS ビネガロン。昆虫軍代表、カマキリ界一のテクニシャン、シムネカレハカマキリメス。今度こそはこのテクニックを、ね、まあ1巻から続いてたらかなりのね、常連ですね、はい、そうですね。まあでも勝てるでしょう、今回はチャンスありますよ。そうですか。はい、毒虫軍代表、雲界の万能ファイター、硫黄色走り雲。万能っていうくらいですから、はい、水陸ね、はい、水の中のカエルとか魚とかも捕まえますよ、この雲は。なるほど、かなり器用なですね。でもまあね、ちょっとカマキリとはアシラカ系は相性悪いですから。なるほど、はい、カマキリ有利。はい、まあでも侮れませんね。はい、
テクニックをついに生かすことができるかカマキリ。狙ってます、はい、狙ってます。そうですね。もうすでに射程圏。ああ、すごい、すごい、ガンミですよ。そうですね。あの、カマをこうね。ああ、捕まえた、捕まえた、捕まえた。あ、これはカマキリペースだ。ああ、ようやく、すごいなんかカマキリのね。そうですね。本領発揮です。こう、カマキリに子供がいたら、はい、お母さんか、お母さんすごいって、そうですね、いいとこを見せられましたね。これはもう食事タイムに、はい。カミカミ攻撃に入りました。いやいや、もう今のはもう、秒殺。やっぱりね、ムカデとか相手だとね、そうですね、そういうね、ちょっと情けない姿ばっかりだったんで、そうですね、ちょっと本領発揮できませんでした、うん、カマキリファンの方は嬉しいんじゃないでしょうかね、はい、ちょっと本当に目の覚めるような活躍です、うん、しかしやっぱ相性ってあるんですね、種類同士の。そうですね、はい、あ、これは足が取れてます、足取れてますね、はい、うん、お見事でしたね、今回は。いよいろ走り雲、戦闘不能。もうここ狙ってます。はい、そうですね。動いたと、すごいすごい。一瞬のうちに捕まえました。見事ですね。毒牙持ってんですけどね。そうですね。走り雲の方も。はい。もう見事に畳んで折りたたむように。そうですね。これからはもう何もできません。はい。はい、お見事でしたね。ただいまの試合、昆虫軍の勝利。昆虫軍代表、カマキリ界の現実地、アフリカ目玉カマキリ。このカマキリもかなり変わってますね、はい、現実地と言われるだけあってね、はい、花とかにね、擬態してるんですよね。なるほど。ただ気性は激しく攻撃的ですよ、そのカマキリは。はい。毒虫軍代表、サソリ界の用心棒、ケニアンジャイアントスコーピオン。このサソリはどうでしょうか。あのね、地味なんですよ、はい、花がないんですよ。ただし、はい、貪欲で、あ、なんかちょっとなんか実力あるけど人気ないタイプですね。なるほど。はい、はい、さあこれはどんな戦いになるんでしょうか、うん、すごいコントラストですね、はい、まあね、ちょっとカマキリからすると、はい、ちょっと捕らえるには、まあ大きくないんですけどね、そんなにこのサソリも。なるほど、はい、ただすごいですね、体が。アフリカ目玉、ね、何なんでしょうね、このビドビドは。そうですね、かなり強そうに見えるんですが、あ、もうきっともう捕まってますね。捕まってますね。おお、でも、おお、すごいすごい、逃げました。なかなかこれ、はい、だから鳥とかなんとかはちょっとびっくりするでしょうね、こんな目玉の。そうですね、やっぱりね、はい、あの、そのためにああいう模様がついてるんですよ。ああいうの広げた時に目玉みたいな。ああ、そういう意味があるんですね、うん、なかなか動き早いですね、はい、そうですね、動きはいいです、アフリカ目玉、はい、これなんとか捕まえようとしてるんでしょうかね、はい、あ、これは、あ、もう刺されましたね、今ブシュッと。ああ、そうですね、刺されました、刺されました、はい、あ、でもなかなかなんとかこう、嫌がってますが、あ、抵抗しようとしてますね。そうですね、ただもうちょっと毒、あーとか、あー、あーとか、あー、でもなかなかアグレッシブですね。いきますね。あ、ただもう腕がちょっと麻痺してきました、はい、毒回ってきましたね。あー、そうですか。あー、でもなかなかね、はい、根性、あー、向かっていってますよ。そうですね、根性ありますね。そうですね、気持ちでは負けてません、うん、ただ腕がもうなんか変な風に硬直しちゃってますね。はい、うん、両腕が効かないんでしょうか。あー、サソリが口の中からまたね、もう一つの口を、そうですね、下舐め釣りをしてるんでしょうか。あ、今捕まえました。捕食に入りましたね。そうですね。うわ、腕がもう潰されてるというか効いてませんね。でも、はい、うん、なんとかこの、ただね、頑張ってますね、アフリカ目玉も。なんかこうまだ心は折れてないですね。はい、痺れた腕で探知を繰り出してます。お、ね、お、片腕で。そうですね。ですが、なかなかね、アグレッシブでいいですね。なんかこうじわじわと引き寄せられてる感じはしますが、はい、ただもうちょっと時間の問題ですね。そうですね、うーん、体が斜めになってきました。鼻はないけど強いですね、ケニアンジャイアントは。そうですね、地味で、その情報通りの戦い方です。そうですね、はい、職人って感じですね。そうですね、いぶし銀というか、はい、はい、ああ、もう何もできない。はい、アフリカ目玉カマキリ戦闘不能。いやーね、なかなかね、カマキリも頑張りましたよ。でも、はい、気持ちだ。ほら、このお腹にブスッと刺さってますもんね。ここで刺さるんですね。しかし地味な戦い方でしたね。そうですね、
ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、日本カミキリ界の巨人、シロスジカミキリ。このカミキリムシも子供たちのアイドルですね。そうですね、あの日本最大なんですけどね、はい、ただカミキリムシ自体が戦闘能力がどれほどあるのかっていうのがちょっとね、はい、いまいち不明なんで。あ、なるほど、はい、ここまで戦うかということが。はい、そうですね、はい、毒虫軍代表、サソリ界の皇帝、大王サソリ。片やこの、はい、もう言う必要もないよね。世界最大のサソリですね、はい、そうですね、はい、やっぱりこの圧倒的なパワーは横綱ですね、はい、そうですね、存在があります。ありますね。はい、さあカミキリムシがどうするか。このさ、私もね、はい、牙はなかなか強いんですよ、カミキリムシは。そうですか。あのほら木を噛み切って硬いの、なるほど、卵を見つけるような感じなんでね。はい、これうまいこと尻尾の細いあたりをね、サソリのこの牙で噛んであれすれば、まあ、そこぐらいしか勝機は。ただクワガタとかカブトでも足噛み切られちゃいますからね、カミキリムシに。なるほど、はい、そんな強さがあるんですね、はい、だからメスクワガタの歯みたいな、はい、あ、そうなんですよ、これはうまく後ろから、あ、でもか、おっとっとっと、上に乗っかりましたね。はい、ですがちょっとこれはびっくりしちゃったんでしょうか。うん、仮面ライダーみたいな顔してますね。そうですね、確かに白水カミキリ、これなんかなかなかこう新鮮な組み合わせ。あ、はい、なんかちょっと触覚、頭、はい、おっと怒ってんのか。一応向かってますよね。なんかちょっと一応怒ってますね、白水カミキリも。はい、バカにするなよって感じで向かってるんですが、ね、なんか戦うっていうイメージがあんまり、はい、そうですね。でもキーキーって威嚇してますね。はい、結構気は強いんでしょうか。ねえ、はい、正面から向かっていきます。しかし、あ、でも頭、頭、頭、あれ、これは今なんか痛そうでしたね、はい、頭、あ、裏返ってしまった。あ、なんかもうちょっと右足がちょっと効かなくなってるような感じしますね、前足がね。はい、どうしたんでしょうか。あ、こう、あ、非常にこれは、あ、これはなんていうことでしょう。うわー、うわー、うわ、あ、これ首の根元に、うわ、これはちょっと効く、効きますね、はい、これ。そうですね、あら、これはかなり結構今のダメージあるんじゃない、はい、なんかもうちょっと汁みたいなの出てますもん、頭部から。そうですね、はい、ダメージがありました。ちょっとなんかね、クリームみたいな、はい、動きもかなり止まってます。あ、これかなり脳が破壊されてますね、脳というか顔面が。それでも果敢に向かっていきますが、動きがヨロヨロっとした感じです。これはちょっとどうなんでしょうね、体力的にも、はい、もうでも、ね、もうこれはちょっとやられますね、はい、あ、もう大王殺意の勝ちでしょう。そうですね、あ、完全にグロッキ ー変形してます、顔が。白筋髪切り、戦闘不能。顔面を容赦なく挟み潰す。そうです、ね、あの白スニカミキリもそんなに柔らかくないんですよ、はい、まあ、もう顔が陥没してますもんね、これ。なるほど、力の差が歴然ですね。恐るべしですね、大王サソリ。そうですね、うん、あ、ミシミシいってます。そうですね、こうなると一方的です。はい、な感じではなかったんですが、顔挟む、はい、顔集中攻撃ですね。そうですね、目もねちょっと破壊されてますからね、シドスジュカミキリ目が。なるほど、もう目が最後割れてましたよ。あ、そうですか。うーん、あんまりこのカミキリ割れてますでしょ、目が。あ、本当だ、そうですね、はい、いやちょっと痛々しいですね。そうですね、一方的な展開になってしまいました。はい、まあ、大王サソリ強し。ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、肉食昆虫界の覇王、大閻魔半明。新藤さん出ましたね、大閻魔半明ですね、はい、肉食昆虫界最強のね、はい、呼び声が高い、はい、どういう戦いをするんでしょうか。気象もかなり激しいですよね。激しいですね。毒虫軍代表、サソリ界のイブシギン、セミシースコーピオン。
さあ対するスミシースコーピオン、かなりのこれもファイターですね。はい、小柄な体でどこまで戦えるか。はい、はい、動きも速そうですよ。これははい、チャレンジャーの立場ですね。そうですね、見ものです。はい、さあ始まりました。はい、見合ってる感じですが、これね、はい、ちょっと針は入りにくいと思うんですよ。応援魔の体は。そうですか。クワガタ並みに硬いですよ、はい。なるほど。日本のクワガタなんかよりは全然硬いですからね。おー、なるほど、ね。あー、お尻、ちょっと今、根っこ挟みましたよ。挟みました。噛みました。おっと、これはもがいてるんでしょうかね。今も完全に、はい、胸のあたり挟み込みましたね、牙で。これは応援魔攻撃的ですね。そうですね、これたまりませんね、はい、噛んでます、噛んでます、はい、右の挟み噛んでます。凶暴ですね、なんか虎みたいですね。すごいですね、体液も出てますね。スミッシースコーピオン噛む力もかなり強いんですよね。なんかね、まあ、はい、なんか虎というか、はい、ドーベルマンというか、はい、本当です。このチョコマガとして動きの中から、ね、はい、盛んに攻撃を。おっと、もう噛んで噛んで噛んで噛みまくってますね。そうですね、なんか本当にドーベルマンとかがね、はい、こう襲いかかってる時みたいな、はい、でも、そういう感じです。スミシム頑張って反撃してますが、はい、ちょっとこれはでもね、ハサミの根元も噛んでるし、はい、ハサミごと潰すんじゃないかぐらいの、はい、そうですね、もう針が届きませんね。届きません、全く効かない。わあ、すごい、この無表情。そうですね、足とかね挟んでて、でも逆に噛まれますね。下手に手を出しちゃうと。そうですね、かなりのファイターですね、これは。はい、おっと、ね、ハサミは硬いんでしょうけども、うん、でもなんか濡れてますしね、もう。そうですね、効いてますよ。これは体液が出てるんですかね。効いてます、効いてます。はい、ハサミがもうちょっと、割れてるんだと思います。はい、なるほど。おっと、うわ、ちょっとぐったりきてます。そうですね、ちょっと力が入らない。いやー、圧勝ですね。はい、すごい、一方的です。はい、防ぐのがもうなんか精一杯という感じのスコーピオンですが、襲いって襲いまくりますね。全くの毒針が刺さない、悪なき攻撃欲と言いますか。そうですね、はい、どうもですね。あ、こう顔面に入ってます。スミシーの顔面、口のところに入ってますよ、牙。入ってますか。牙が入ってます。 おっと、これ見えにくいですけど、今見ましたけど。そうですね、うわ、痛そうでした今。これは顔面もかなり体液が出てるんですね、はい、逆さまなりながら噛んでますからね。これもこれすごいですね。ファイターですね、戦い方がうまい、はい、うまいです ね、逆さまなりながら噛んで、はい、そうですね。これでもボディ見せちゃうことは危なくないんですか。硬いから大丈夫ですね。逆にひっくり返りました、はい、スミシーが。そして完勝ですね、はい、もうどうしようもできないでしょう、はい、相手に何もさせません。はい、さすが応援魔半妙、根っからのファイターです。いやー、しかし、はい、本当にこれ力の差ありすぎましたね。そうですね、ありがたいです。スミシースコーピオン戦闘不能。さあ、一方的な戦いでしたね。本当に強い強肩、はい、強肩のようでしたね。そうですね、これは怖い。本当に凶暴ですよね、はい、そうですね、本当に攻撃の手を緩めませんね、はい、攻める攻める攻めるって感じで、はい、はい、ちょっと相手が悪かったですね。容赦はしないって感じでした、はい、ただいまの試合、昆虫軍の勝利。昆虫軍代表、恐怖の暗殺虫、大門白差し亀。これも珍しいですね。そうですね、こんなに大きいのいませんからね。日本は本当ちっちゃいですから。なるほど、1センチとか1センチ5ミリ、はい、4センチありますからね、この効能虫。だからちょっと、しかもこれ刺しますからね、口で。かなりじゃあ、はい、怖い虫ですね。はい、刺し亀ですけどね。毒虫軍代表、恐怖の毒ガス大魔王、ビネガロン。はい、このガスを出すという、はい、一方こちらも世界三大奇虫の一匹ですからね、はい、これもまたちょっと変わった、はい、はい、変わってますよね。出会いたくない虫、まあ、腕の力強いんで。なるほど、かなり実力中です、はい、はい、楽しみですね。ファイターということですね、はい、どっち勝つのか見当つきませんね。はい、はい、
はい、スタートしました。刺し亀の場合はね、はい、やっぱりあの口の針がかなり強力なんですよ。なるほど。あそこからなんかね、消化酵素か何かを出す、はい、実際私あのこれカメラ回ってないとこなんですけど、はい、サソリの頭に突き刺して殺したところ見ましたからね。そうなんですか。はい、で実際は血を吸うんですよ、体液を。なるほど、はい、だから肉食昆虫ですよね、はい、なるほどね。毒を出すわけではないわけですね。消化酵素のような何か、はい、多分そういうのはあると思うんですよ、はい、なるほど。一方ビネガドンはもうやっぱりあの腕で、はい、掴んで、はい、まあ、ちょっと毒はないんですが、そのスサンというのをあのお尻のところから出して、はい、うん、あの相手のもうなんていうか幻惑するというかね、はい、お互い動きないですね、これ。そうですね、これなんかに、おっ、おなんか、あ、なんかこれはちょっと、はい、なんだか水黒いですか、はい、うん、なんでしょう、変わってますね、はい、いや、なんか手も吸ってますね、ハエみたいに、はい、何かこう、誘ってるわけではないんでしょうが、うん、ちょっとなんか、どうなんでしょう、お腹でも減ってんですかね。そうですね。おおなんだろうという探り合いの部分もあるんじゃないですかね、まだこの辺は。何かいるぞと様子を見ているんでしょうか、うん、これ全く動きませんね、ビネガロンの方は、うん、ビネガロンは大体あの触覚みたいなのが今触ってるでしょ、はい、あれで大体相手の大きさとか認識しながら、まあいやらしいですね、ちょっとあの攻撃が、はい、じわじわと、でもね、あの腕左手捕まえにかかったら強いですよ。あ、そうですか。あのベアハグは万力ベアハグって私呼んでるんですけどね、かなり力が強いと。力強いですね、はい、いつ動き出すのか、はい、これちょっと結構緊迫してますね、はい、そうですね。でまたこの差し紙紋付き袴みたいですね。そうですね、確かにそうですね、はい、緊張感漂っていますが、あのどっちみちね、はい、差し紙は上に乗って柔らかいところに口を刺すのが正気ですね。なるほど。管を口の、はい、お腹あたりの。そうでは硬いですから、正面からいったら掴まれますよ。なるほど。刺し亀の体自体はちょっと硬くはないですからね、はい、あれ薄いですから、あの紋付きは。そうですか、はい、ということはこれは先に相手の弱点を見つけた方が有利なのか。さあ捕まるか捕まるか。捕まってます。捕まりましたか。さあ、あの、あ、結構牙でかいでしょ、牙っていうかね、口。あ、これを鏡みたいなもんですよ。ああ、なるほど。さあ刺せば、あ、でもその前にガッチリ捕まっちゃってますね。うん、あのお腹の方から多分逆に血を吸われてるというか食べられてる恐れがありますね。ああ、これは、はい。ちょっと口が届きませんね。そうですね。これだと。これは、まあ、ちょっと体格も違いますからね。そうですね、大きさも違います。うん、あのね、セミとかの仲間にも近いんですよ、はい、あ、そうなんですか、はい、タガメとかセミとか。なるほど。カメムシとかですね、要するに、はい、あ、これなんかボディになんかこう吸い付いてるような感じですね。そうですね、もうこれはちょっと、はい、もうビネガロンの勝利でしょうね。はい、はい、あ、じっくりと料理をしているような、これは。うん、もうなすすべなしって感じですもん。そうですね、これボディ食いつかれてますね。はい、はい、大門白刺し亀戦闘不能。何もさせませんでしたね。まあ決して弱い虫じゃないんですよ、はい、刺し亀も、はい、まあ、ビネガロンは本当に実力中ですね。そうですね、本当に動きはなかったんですが、一瞬の隙をついて捕まりました。もうバタバタすることしかできない、はい、綺麗な裏のラインが虚しいですね。虚しいですね。ただいまの試合、毒虫軍の勝利。はい、次はいよいよ肉食昆虫界でナンバーワンの人気を誇る大山半苗ですね。この大山半苗はあの世界最大の半苗で、すごい凶暴です。で対するはセミシースコーピオン、これは特性が結構強いサソリで、かなりの好勝負が期待されましたけどね。まあ見てみましょうか。向かい合ってますね。大山半苗はクワガタ以上にある意味体がこれ硬いんですね、裏も表も。そしてスピーディーですね。こうやってスピーディーに動きながら、ヒットアンドウェイっていうんでしょうかね、噛んでは離れ、
あ、神谷さん、今ちょっと巻き戻してください。もう早速もうファーストコンタクトでいいですか。どうぞ。あ、ここですね。もう今このサソリもハサミでね足を捕らえにかかってるんですけど、もう毒針の付け根といいますか、サソリはここ内臓なんですね。この尻尾も内臓なんですよ。だからもうこの辺噛まれるとちょっと致命傷ですね。どうぞ進めてください。ほら今の一撃でもう結構ダメージ受けてますよ。あ、それでも今日はもうとにかくスピードがすごいですね、大山半身は。あ、もうちょっとほら、また噛みましたね。また噛みました。もうサソリは逃げの体勢入ってるんですね。ほら神谷さん、まあ今度はハサミの付け根ですね。もうちょっと体液が出てますね。もう必死にね毒針でさっきから打ち込んでるんですが、やはりあの対クワガタと同じように刺さらないですね、甲虫には。あ、これまた噛んでますね。この大山半妙の顎、牙というか鋭いです。もう鋭利に尖っていてかなり力がありますね、これ。足をちょっとサソリがねハサミで掴んで、もうでも逆にまたハサミの付け根を、凶暴ですね。もうまさにアフリカなんですが、大山半身はアフリカではマウスやトカゲも襲うというね、すごい凶暴な。あ、足をね、逆にねサソリが攻撃すると逆襲に遭うという。もうサソリはほとんど瀕死ですね。で、大山半妙はもうこのねやっぱりものすごい運動量、このスピード、これはクワガタとかにはちょっとない、クワガタとは違うまた武器ですね。この駆け回りながら噛んでは離れ噛んでは離れ、世界最強のね呼び声の高い半妙ですから。あ、また行きましたね。すごいスピードですね、あの突進力が。噛んでますね、もうこれ結構効いてます。もう毒針でねこうやって刺してるんですけどね、チクチク入らないですね、どこも硬くて。すごいですね。逆さになりながらも噛むっていう、もう獰猛性、とにかく攻撃攻撃攻撃ですね。あ、逆にひっくり返しましたね。もうこの無表情、当然ですけど無表情がまたね何とも言えない、こうカメラ目線が得意なちょっと半妙なんですけどね、なかなかもう絶命ですかね、サソリの方は。昆虫軍 VS 毒虫軍中間戦績、ここまでの成績はご覧の通り。昆虫軍3勝、毒虫軍7勝、後がなくなった昆虫軍、このまま差を埋めることなく敗れてしまうのか。第12戦アトラスオオカブト VS レッドクロースコーピオン、第13戦マンディブラリスフタマタクワガタ VS タイランドブラウン、第14戦アメリカタガメ VS ラオスジャイアントセンチピード、第15戦オサムシ VS ブラックキラーヒオケムシ、第16戦タラワンオオヒラタクワガタ VS ダイオウサソリ。昆虫軍代表、アジアの狂乱カブト、アトラスオオカブト。出ましたね、新藤さん。ですね、はい、ちょっとなんか新鮮ですね。そうですね、はい、でもまあおそらく重戦車並みの戦いを見せてくれるでしょうね。そうですね、はい、毒虫軍代表、赤い皇帝サソリ、レッドクロースコーピオン、はい、これも常連ですね、はい、はい、赤い大王サソリという別名があるぐらい、はい、まあちょっと親戚みたいな感じですね、はい、はい、でもなかなか侮れないですよ。そうですね、このサソリも、はい、うわ、やっぱ
ぱりちょっと重厚感が違いますね。そうですね。デッドクローンもね決してそんなにちっちゃくはないんですけどね、はい、こうしてみる と, みると本当にやっぱねあの尻尾まで入れて10センチとね、はい、もう体そのものが10センチのこの厚みの違い。そうですね。これ大人と子供しかもね針が入るぐらいの柔らかさがあるといいんですけどね、はい、全くなさそうですね。うん、ちょっと全くなさそうですね、はい、これはこれは下から入り込もうとしてるんでしょうか。うん、ちょっともう逃げ腰ですね。圧倒されてます。しかし突き入りとこう刺そうとしてますね。うん、やっぱりねフォーカスみたいな戦い方ですねパークダスは。そうですね。このね結構足攻撃も効くんですよ。あ、なるほど。何気にそうですね。これ、はい、はい、この体がねやっぱりそんな硬くないんで、はい、毒虫は。なるほど。あの足トゲトゲがね、はい、振り回したやるだけでも結構体液が出たりするんですよ。なるほど、はい、だ実はこの角よりも足の方が効くんじゃないですかね。そ、はい、うですか。はい、ああいうねほらこうやって踏みつけられたりとかするだけでも結構傷がついて、はい、なるほど、ダメージがあるんでしょう。ほらほらこれね、これはかなりダメージですよ。そうですね。もみくちゃにされてるだけで、はい、あの人間の手も痛いですからね、はい、あのこの兜が乗っかっちゃうと。なるほど。血が出ますから。あ、でもお尻にちょっと刺さって。あ、そうですか。もうねでもちょっとかなり傷ついたんじゃないかなと思いますがね。こんなでかいのに送られてはひとたまりもありません。そうですね、はい、もうちょっと動きがスローモーになってきましたね、うん、デッドクローは、はい、もう繊維を喪失してる感じがありますね、うん、ありますね、はいはい、かなりちょっと引きずられて、はい、ふにゃふにゃになってますね、はい、勝ちでしょう、はい、パトラスの、ね、はい、レッドクロースコーピオン繊維喪失。ただいまの試合昆虫軍の勝利。昆虫軍代表クルエル貴公子マンディーブラリス二股クワガタ、さあまた登場してきました。はい、あのクワガタの中でも1人を争う気性の激しさ、はい、そしてこのね黒人のようなボディのね筋肉質、はい、強そうですね。そうですね。ドクムシ軍代表タランチュラ界の名大関タイランドブラウン。対する名大関ですが、名大関というとこは微妙でいいですね。そうですね。でもまあ実力者ですね、はい、タランチュラの中でも。なるほど、はい、ファイターとしてもなかなかの、あ、毒も強いんですよ実は。なるほど、はい、楽しみです。楽しみです、はい、です。はい、あ、のっけから、はい、結構なんかちょっと似た者同士の対決って感じですね、気象的に。ただね、もうあの長い大顎に挟まれたらおしまい、はい、なるほど。タイランドブラウンとしてはまあねチャンスは少ないでしょうけど、回り込んでどっかの隙に牙を突き立てる、はい、挟まれたらおしまいですよ。なるほど。あの中正面は避けないと。そうです、ね、ただ動き早いですからね、マンディは、ね、私2度ぐらい挟まれましたからね。 あ、そうですか。振動さんもはいやられたことがあるという。ありますね、はい、あー捕まった。捕まえました。あーあーあー出ちゃいましたね、なんか唾液が。うわ、突き刺さってますね。突き刺すように挟みました。はい、ちょっと、あー持ち上げた、持ち上げた、あーあーあった、足も取れた、足も取れました。はい、もう液も垂れて、どんどん深くなっていくような感じです。うわ、もう終わりですね。そうですね。あー、もう今度は胸、胸部の方を挟み込んで、はい、あー、もうね、子供扱いですね。そうですね。あー、もう完全にグロッキー。圧勝です。タイランドブラウン、戦闘不能。ここでね、はい、刺さってますよね、顎の先が。はい、あの傷がどんどん深くなり、はい、はい、持ち上げることによってさらに深くなりますね。タイランドブラウンも毒も強くて強いんですけどね。ただいまの試合昆虫軍の勝利。昆虫軍代表アメリカの水中ギャングアメリカタガメ。
アメリカタガメは結構大きいんですね。はい、あのね、日本のタガメと同じぐらいなんです、はい、ただね、腕はちっちゃいんですよ、あのカマは。なるほど。あと目がクリッとしてますね、やっぱ、はい、やっぱり欧米人だからですね。なるほど、はい、ドクムシ軍代表、ムカデ界の大蛇、ラオスジャイアントセンチピード、まさにヘビという感じですね、うん、このライターとの比較でも分かる通り、これ27センチあるんでしょう。はい、いやーヘビですよ。そうですね、23センチですね。大きいです。はい、大蛇ですね。はい、おっと、これは叩きつけただけでもかなりのダメージ与えそうな感じですね。まあね、たがうわっと、うわすごいすごい、これのっけからすごいですね。これはね、これはもう上から、いやまだ何も牙は入ってないでしょう。ないですか。ただちょっと今、はい、ね、確かめてるんじゃないですか。なるほど、こんな感じかなみたいな。うわ、そう、これね、高めもパワーはある方なんですけどね。はい、あー、噛まれた噛まれた、あ、噛まれた、噛みつかれてますね。脇をね、釜の脇のとこちょうど、うわー、セミみたいになっちゃいましたね。そうですね、うわ、こうなるともう何もできませんか。何もできないですね。あ、でもほんとこのデカさ、そうですね、ヘビですよ。はい、これは、あら、あ、もうなんか、もうダメですね、一方的ですね。はい、一方的です。アメリカタガメ戦闘不能、ヘビですね、叩きつけてますよ。そうですね、ほら、なんかよく動物でこういうシーンがあるでしょ。そうですね、なんか大蛇がね、はい、この音楽もそれっぽいですね。そうですね、やってます。すごいですね、そうですね、強い。はい、ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、日本肉食昆虫界の裏番長、オサムシ。オサムシがどこまでファイターに向いてるんでしょうかね。いや、 やっぱりね、はい、あのこう見えてすごい凶暴ですからね。そうですか。あのアグレッシブですしね。はい、あのなかなかのやり手ですよ。なるほど。はい、侮っては怖い。はい、毒虫軍代表、世界三大奇襲の黒い悪魔、ブラックキラーヒヨケムシ。はい、不気味な黒いやつが出てきました。ヒヨケの黒バージョン、はい、この頭部の大きさにパワーを感じますね。そうですね、はい、でかいハサミです。うん、かなりちょっとこれね、はい、噛み砕く力が強いと思いますよ。あの大口見てください。さあ、はい、すごい。はい、大きいですね。大きいですね、ブラックキラー。はい、サムシは背中を向けてますが、さっき出てきたブラックキラーより大きいようですね。はい、あ、そうですか。赤ヘリと戦ってたやつよりね。本当。で、またオサムシは赤ヘリよりはちっちゃいですからね。あ、そうですね。うん、さあ、この小さい体で一髪ですかね。そうですね。わざわざこの目の前に行ってしまいましたが、オサムシとしては回り込んだのは柔らかい、はい、そうそうそう、後ろからお腹あたりをね、はい、噛み破れば勝機はありますよ。そうですね、十分噛み破れますよ。はい、大きいがゆえにちょっと動き鈍いですからね、このブラックキラーは。なるほど、うまく後ろに回り込めばいいんですが、前へ前へ行ってしまいますね。逆にちょっと回り込まれちゃってますね。あ、そうですね。あ、捕まってしまうと危ないですが、あ、捕まりましたか。ちょっとどうでしょう。はい、サムシは後ろに回んないと。あ、足取れましたね、足が。あ、足取れましたね。ゆったりしてるようでいて、なんか動きが早いんですかね、ヒヨケムシの方が。あ、本当だ、これはもう完全に繊維喪失してるような感じがしますが。ですね、はい、やっぱりね、回り込んでっていうのがある人だから、はい、なかなかね、常に頭を持ってくるんで、はい、なかなかおさむしもつける隙がないんでしょうね。そうですね。あー、かんだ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 、じわりじわりとなんかダメージを与えています。おっと、あっとっとっと、これは捕まえたか。ちょっとまた前足かなんか噛まれてるんですかね。あ、捕まってる感じです。オサムシはここでなんとか、はい、もうもみくちゃにされてますね。おっと、これはしかし本当貪欲ですね、ブラックキラーは。とてもしつこいですね。なぜにここまでっていう感じですね。はい、食欲がすごいんでしょうね。
怖いですね、こんなのが普通に砂漠かなんかにいると思うと。はい、いや恐ろしい。おっと、また捕まえた。ああ、顔面噛まれてますね、顔面。サムシ顔面噛まれてます。うわうわ、あ、音がしてますよ、なんか、はい、メリメリって音がしたような気がします。すごいすごい。あらら、あら横向きになってますね。あら、あ、これはうわ、すりつぶしてますね。そうですね。あ、あと顔が取れました。顔が取れました。サムシ顔が取れました。完璧に破壊されました。オサムシ戦闘不能。ショッキングなシーンでした ね、 でね、まさか顔をねもぎ取ると思いませんでした ね、 そうですね。恐ろしいパワーですね。じわりじわりと最後はあんな形で、音楽がぴったりですね。そうですね。恐るべしですね、ブラックキラー。本当に恐ろしい映像でした。サムシも肩なしですね。ただいまの試合、毒虫軍の勝利。昆虫軍代表、クワガタ界の格闘王、ハラワン大平田クワガタ。はい、待ってました。はい、やっぱりね、はい、もう甲虫最強ヘラクレスと争うぐらい強い虫ですからね。はい、そうですね。まあ、毒虫で勝てるのは至難の技ですね、はい、このハラワンに。はい、毒虫軍代表、サソリ界の皇帝、大王サソリ。一歩も引けを取りませんね。こちらもね、もう本当に兜を倒したりっていうことも過去にありましたしね。はい、非常に横綱、はい、対横綱、そんな感じの戦いですね。はい、はい、おお、いきなり行った。いきなり来ました。さあ、パワー、あー、すごいですね。子供扱いですね。そうですね、力相撲ですが、あー、いいよ、こんな風に持ち上げて、はい、わわわ、これはちょっと、おっと、ちょっと一方的ですね。あれ大王がこんなにやられてんの、ちょっと記憶ないですね。すごいですね。ああ、これすごい。これはすごい。あ、もうすでにちょっと体液、ああ、腕も変なのに曲がって、腕が刺さってますね、しかも。そうですか。はい、顎の先が。あ、本当ですね。これ決して柔らかくないんですけどね。ああ、突き破ってます。うわ。これね、こんなの初めてですよ、大王がこんなくしゃくしゃにされてるの。そうですか。はい、いやー、これ互角かなと思ったんですが、すごい一方的です。兜とか相手だとね、大王も今まで数々の試合やってきましたからね、過去に、はい、そうですね。うわ、もうプールになってます。はい、あー、あー、これをなんかへし折るような感じですか。うわー、恐ろしいほど強いですね、パラワン。一方的です。いや、これはやっぱりね、はい、最強神話はね、はい、当然です ね、 そうですね。無敵です。すごい。これはね、はい、毒虫が怖い、なんだ言ってもパラワン最強でしょう。はい、大王サソリ戦意喪失。いやー、最初まで一方的でね、もうパワーの、そう、はい、こんな大きな大王をね、ぶん回してますしね。そうですね、何もできませんよ、大王。一方的です。悪魔に見えてきましたね、あまりにも強すぎて。いや、何もできませんでしたね、大王サソリね。皆さんはね、サソリの方が強いイメージお持ちでしょうけどね。はい、これが現実ですよ。いや、恐ろしいくらいの強さです。はい、まさにキングオブキングですね。そうですね、その名の通り強い。ただいまの試合、昆虫軍の勝利。パラワン大平田クワガタ VS 大王サソリ、これは非常にもう楽しみですね。あの、事実上昆虫界でも1、2を争う、ヘラクレスと1、2を争っているパラワンと、で、まあ毒虫界ではおそらく1番ではないかと言われている大王サソリ、まあパラワンに関してはもうね、やっぱり有名なんですが、世界最強クワガタ、戦闘の天才、いろんなキャッチフレーズがありまして、でやっぱり、なんといってもですね、顎がすごく長いんですね。顎が長いということと、やっぱり闘争心がもう秀でてる、抜きん出てる。であとはパワーですね、もうとにかく全てが
もう最高レベルにありまして、でやっぱりクワガタ相撲なんかでも必ずねやっぱり優勝してるのはパラワンですし、あとは兜混合のねやっぱりトーナメントなんかでも必ず決勝に来て、まあ、場合によっては優勝したり、まあそうですね、パラワンを倒せるのはヘラクレスぐらいしかいないみたいな感じなんですよ。ただしそれはもう投げて終わり、ひっくり返ったら終わりの兜クワガタ相撲の話で、実際のやっぱりなんていうんですかね、果たし合い、まあ人間でいうと相撲とかじゃなくて、もうアルティメット、そういう戦いだったらやっぱりおそらくパラワンの方がヘラクレスとかカブト軍より向いてると思うんですよ。ですからね、まあその辺の、戦いぶり、大王サスリ、まあ、最強の毒虫お相手にどんな風になるのか、対する大王サスリ、まあねちょっとこれはね、私が他でねいろんな今までの経験でやっぱり国産カブトやいろんな、カブトをちょっと倒してる実績がありまして、非常にやっぱり強いですね。世界最大のサスリっていうだけあって体もでかいし、あとハサミのパワーがもう半端ないんで、毒は正直そこまで強くないんですけど、そのハサミのパワーがもう分かりやすく言うと日本のカブトムシぐらいだったらもう角とかポキン取っちゃって、全部足とかちょん切っちゃうんですよね。ですからすごくある意味甲虫群に対して唯一勝てる毒虫、それが大王サスリだと私は思っています。でまあ今回はパラワンとの一戦ということで、やっぱり、最高の強敵、難敵、毒虫群からすると一番倒しづらい相手がパラワン、大平田クワガタだと思うんですね。ただ勝機があるとすればやはりそのハサミで体をロックして、そして毒針をかつ少ない関節の隙間とか口とかそういうところに打ち込めるチャンスがあるのかどうか、クワガタはカブトに比べて体が薄いんで、薄くて硬いんで余計にサソリにとっては戦いづらい、まあでもその辺どうなるかちょっと検証してみましょう。はい、始まりましたね。もうすでにパラワンが挟み上げてますよね。もういきなりこんな姿勢になること自体があんまり対応させるとしてはないんですけども、もうねポンポン面白いように、普通このやり取りでね対応させるはもう挟むとかで相手を動き封じたりできるんですよ。ところがもう今刺さってるんじゃないですか。あ、ちょっと止めてください。あ、もうこうじゃなくて、まあいいです、もうちょっと進みましょう。ちょっと刺さってるところがね本当はお見せしたいんですけど、はい、止めてください、止めてください。ちょっとねここ見づらいかもしれませんけども、ここで顎の先端が大王の頭部というか胸部に刺さってますね。ここ実はもちろん甲虫ほどじゃないんですけど結構硬い部分なんですよ。でももうここグサッとこのパワーの顎は刺さり、だから兜だとちょっとこういうことがないですよね、刺さるっていうのは。でもうこの画面についてるこれは大王サスリのもう液で、もうちょっとかなりここは人間でいうと心臓の周辺を多分貫かれたぐらいの、致命傷だと思いますよ。進めてください。はい、もうねここもう見えますよね。でハサミで応戦した、もうハサミももう腕も変な風になってまして、針はもうね力なく泳ぐばかり、もうそんなのはお構いなしとばかりにもうくしゃくしゃですね、くしゃくしゃ、もう好き放題、なんだかもうねアマレスのチャンピオンがなんかそこら辺の素人をポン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 投げ飛ばしてるみたいな、もうもうとにかく大王サスリとしては何にもできない。だからこれがやっぱりパラワン大平田クワガタの強さということでしょうね。もうプール状態です、もう水浸しです、大王の体液で。もう針を打ち込む遠の方のもうねそういう暇ももうないですね。はい、ここで勝負は決してしまったんですけれども、全くいいとこなかったですね大王サソリ。もうねこの辺で普通ね毒針で探るんですよ、刺す場所を包丁相手で刺す大王は。でもね探る暇はないですよね、もうおっぽうと挟んじゃってるみたいな感じ。
もう銅は挟むわ、挟み挟むわね、もう脳天打ちつけるわ。とにかくこの何でもありのルールではもうほんとパラワン王子だとクワガタめちゃめちゃ強いね。こんなに一方的に負ける大王殺流は初めて見ましたね。恐るべしですね、パラワン王子だとクワガタ。昆虫軍 VS 毒虫軍最終戦績発表。昆虫軍6勝、毒虫軍9勝、昆虫軍追い上げならず、毒虫軍の優勝。毒虫軍勝利、虫皇帝の座は毒虫軍に輝いた。劇場版虫皇帝昆虫軍 VS 毒虫軍、第3巻の見どころをちょっとご紹介したいと思います。第3巻にはですね、日本タガメ VS フラットロックスコーピオンという戦いがあるんですけども、まあ もちろん結果は言えないんですけども、すごい戦いになってますよ。ちょっとこれは昆虫学者さんが見てもおっというような戦いになってると思いますんで、はい。あとはですね、なんといってももう常連といいますか、応援マハミオまた参戦します。で、相手はやはりフラットロックスコーピオン、大型のサソリを相手に応援マハミオがどういった戦いを見せるか非常に注目ですね。あとはですね、国産カブト VS 太陽サソリ、日本の誇るラスト侍が毒虫最強と言われる太陽サソリを相手にどういった戦いを見せるのか、これはね、これはというかこれもなんですけども、ものすごい衝撃の結末になってます。決め手がすごいです。はい。あとはそうですね、パラワンばっかりがちょっと注目されてるみたいですけどね、パラワンと双璧と言われてるクワガタ界の重戦車スマトラ王妃だとクワガタは初参戦ですね。こういう毒虫の異種格闘技戦で、相手はタイランドブラックと言いまして、黒いタランチュラなんですけど、タランチュラ界の中で一番毒の強い、タランチュラがタイランドブラックなんです。世界一の猛毒タランチュラ対、世界最強の重戦車のクワガタ、これも見どころですね。あとはですね、やはり見どころ満載の中でもやはりこれですね、ヘラクレス VS 大王サソリ、昆虫界最強兜と言われているヘラクレスと、毒虫界最強と言われる大王サソリ、まあ乱暴な言い方をしちゃいますと、この勝者が真のもしかして昆虫界虫界合わせた統一チャンピオンなのではないかと。試合の方は、これもね、まあ、みんなそういうことばかり言ってますが、ものすごい試合になってます。見てる人は驚くと思いますよ。はい。まあ、そういうわけで、ね、第3巻の方もよろしくお願いいたします。